人はみんな微笑んだり悲しんだりする時には誰かそばにいてほしいと思うものですね。知りたいのはそのときめき、聞きたいのはそのささやき。人生とはどこか人と出会うための旅に似てる。暖かな日差しの中夢を語るあなたがいる。振り返ればいつもそこに数えきれぬドラマがある。誰だって一人きりで生きることは優しさを分かち合えるその瞬間が何よりも愛しい。また来るんでよろしくプラビが終了した。どうもありがとう。 Thank you.